こんにちは、梅です。イルミネーションや夜景が身に染みる季節ですね。船の上からの横浜の夜景はいかがでしょうか？シングルにもカップルにもグループにもファミリーにもおすすめです。夜景は4分からスタートです。キラキラクリスマスボール。こじんまりとしたエントランス。クリスマスツリー。カードキータッチでオープン。さて今回のプランは全国旅行支援でクラブインターコンチネンタルに泊まってナイトクルーズです。エントランスの象徴螺旋階段。チェックインは2階フロント、3から5階客室とルーフトップ。2シングルクラシックルームです。船旅みたい。ビューは新興ふ頭。今回4回目につきお部屋紹介はサクサクいくわよ。旅行カバン型のキャビネット、ミニバー、お水、花元町。冷蔵庫、ミニバーは今回スナック類以外全部飲んでいいよとのこと。エキストラベッドにもちょうどいいところに電源が来る。今回今まで3回とお部屋の向きが逆のためなんとなく戸惑う。お部屋紹介詳しくは前回までの動画を見てね。照明付きバニティミラー。十分なアメニティとタオル類です。ポンプ式ボディローション、サステナブル。ドライヤー、冷たいあったかいが繰り返せるナノケア。箱の中には綿棒やコーム、コットン、シャワーキャップ、ソーイングセット。ポンプ式シャンプーコンディショナー。ハンドシャワーとレインシャワー。表の肌触り抜群ガルニエティーボーのバスローブ。スライド式テンキーセーフティーボックス。上下セパレート型ナイトウェア。子供用スリッパと歯ブラシ。クラブインターコンチネンタルラウンジアフタヌーンティー。利用は滞在中の7時から21時。ラウンジ内の動画撮影は NG です。ビューは部屋からとほぼ同じ。孫にの学校が終わってから出発したためラストオーダーギリギリセーフ。誰もいない静かなラウンジ。アイスティーをチョイス。アフタヌーンティーセット来ました。2人分です。1段目チョコとベリームース。2段目モンブランスイートポテトマカロンスコーン。3段目キッシュラップサンド生ハムぶどう。一部アレルギー対応していただきました。野菜とスモークサーモンのラップサンド。ラズベリーの甘酸っぱさが生きてる。時に生演奏もあり。お部屋でカクテルタイム。今回も子供はカクテルタイムにラウンジに入れないのでルームサービスに。しかも1万円のホテルクレジットがつくプランだったので2名分のセットメニューも一緒にお願いしました。豪華。子供用にはフライドチキン、ポテトとフルーツ。シャンパン、マムグランドコルドンが1本丸々。ホテルクレジット特別セットメニューのオードブル。同じくセットメニューの若鶏のロースト香草とガーリック風味。同じくセットメニューのサーモンムニエル焦がしバターソースです。フレッシュフルーツ盛り合わせも。せっかくの焦がしバターソースをつけないで食べてしまった。カクテルタイムの温かいおつまみ。美味しいです。温かいお魚。美味しいです。ウニのフランは4回目。美味しいです。シャンパンで乾杯。お部屋のハイネケンも飲んじゃうよ。のんびり本当にいい制度だな。乾杯。ケチャップなみなみ。フライドポテトが合う。優雅じゃないけど最高のダラダラのんびりよ。ホテル専用クルーズ船ル・グランブルー。本日のメインイベント。11月から予約はチェックイン時に変わりました。19時30分の整理券をゲット。前回16時便だったためどうしてもナイトクルーズ便に乗りたかった。ホテル前の新興桟橋から出港。満席。出発時は着席ですが就航中は船内自由に移動可能となります。出港。船内は実況アナウンスで各場所の案内があります。いろいろと初めて知ることも多くてなかなかいいです。ただ今回は船尾のデッキに出てしまうとあまり聞こえなかったので残念。前半は横浜港、後半は橋をくぐって運河へとのこと。コースは前回とほぼ同じかな。でも印象は全く違う。
船が安定したので移動可能とのこと。船尾デッキに行くわよ。ハンマーヘッドのライトアップがキラキラ。ハンマーヘッドは機関車トーマスのキャラクタークランキーのモデル。コスモワールドの観覧車のイルミネーションが綺麗。そして横浜グランドの女神様。行き交う船が綺麗にライトアップされています。赤レンガ倉庫19時30分出港のディナークルーズ船マリーンルージュ。横浜グランドインターコンチネンタルやランドマークタワー観覧車、アパホテル&リゾート横浜ベイタワー。大桟橋国際客船ターミナルの先端は船でしか見られない。横浜港方面へ。横浜マリンタワー2022年9月1日リニューアルオープン。クルーズレストランロイヤルウィング。おぼろ月をバックになかなか。船でご飯を食べられる人羨ましい。横浜マリンタワーと氷川丸。氷川丸は日本郵船が1930年にシアトル航路用に建造した貨客船です。太平洋横断254回、船客数は2万5000余りと活躍しました。1960年に引退した後、1961年より山下公園前に係留保存されました。国の重要文化財に指定され、博物館船として公開されています。横浜税関と大桟橋ふ頭ビル。屋形船ですね。楽しそう。戻ってきて。大桟橋国際客船ターミナル。大桟橋の屋上は自由に散策できる24時間オープンの公園です。海上保安庁の巡視船秋津島。世界最大級の巡視船相模向こう側武港。横浜グランドインターコンチネンタルホテル。みなとみらいに来ました。うかり桟橋。釣り人はいるかな。輝く女神様。海の上から願い事をすると叶うと言われていますと。女神橋は2021年3月31日に全面開通した歩行者デッキです。女神橋をくぐる。視界が開けて乗客一同大盛り上がり。水上バス C バス。横浜みなとみらい万葉クラブ。国際大通りの国際橋をくぐる。もう一回。横浜ランドマークタワーが近い。コスモワールドブラーノストリートゾーンのライトアップがかわいい。すごーい。振り返ってインターコンチネンタルコスモワールドアニベルセルみなとみらい横浜は2014年にオープンした結婚式場。日本丸メモリアルパーク。ロープウェイ横浜エアキャビン。2021年4月22日運行開始。営業時間10時から22時、平日21時。横浜ワールドポーターズ。もう一度女神様を探す。よく見えない。人気のカップヌードルミュージアムドリームドア横浜ハンマーヘッド。戻っています。ハンマーヘッドピア8。約30分くらいのクルーズ。とても素敵で楽しかったです。部屋に戻って大騒ぎの続き。クラブインターコンチネンタルラウンジナイトキャップ。ナイトキャップはカクテルタイムの後19時30分から21時までおつまみスイーツがビュッフェになっていました。柿の種、ナッツ、チョコレート3種類、ケーキ2種類、シャンパンとビールと乾き物。シャンパンをもう一回。ビア8ラガー外せないし。クラブインターコンチネンタルラウンジの朝食です。朝食か11時からのブランチを選べます。フレッシュジュースを選んで、味噌汁とご飯が外せない孫に和定食。そしてライズ&シャインのフィレステーキ。今日はちょっと固めかな。でもやっぱり朝ステーキ最高。卵もつけちゃえ。アイ
スカフェよりをいただいてごちそうさまでした。3階の中庭は孫たちのお気に入り。変なところ歩いてすみません。みかんが黄色くなりました。そういえば旅行支援のクーポンどうする？お腹がいっぱいで予定していたレストラン無理そう。近くのセブンでは使えず、アパホテルにクーポンが使えるファミリーマートを発見。バーコードを読み取って電子に変換。買い放題買ったとさ。ご覧いただきありがとうございました。バイバーイ、また来てね。